手のみで結成されたドリームチーム。この個性派集団はオリンピック予選においてまさに一丸となり、闘志をむき出しにただただ勝利だけを追い求めた。やっぱそれをまとめたあの宮本さんの力もあると思うんですけど、やっぱすごいと思いますよ。一言だね、はい、一生懸命やって負けたら仕方がないって言われよく言うじゃないですか、うん、スポーツ界って、うん、そういう試合じゃないって言われたんで、ちょっとね結構お気楽に僕が考えてた部分があったんで、実際僕もしたしちょっとこう楽な気持ちっていうのが結構あったんで、うん、それを聞いて引き締まったと。それを締めたやっぱ宮本さんはすごいと思いますね。はい、とここへ松坂の大好物が。先輩食べてくださいよ。見てこの上関係苦しゅうないぞ。僕さっき上原さんのねいちごショートケーキのいちご食べちゃいましたけど。